松ラザリンさん、小船のその小さい駅に私は毎日人を迎えに参ります。誰ともわからぬ人を迎えに、市場で買い物をして、その帰りには必ず駅に立ち寄って、駅の冷たいベンチに腰を下ろし、買い物かごを膝に乗せ、ぼんやり改札口を見ているのです。上り下りの電車がホームに到着するごとに、たくさんの人が電車の戸口から吐き出され、どやどや改札口にやってきて、一様に怒っているような顔をしてパスを出したり切符を手渡したり、それからそそくさと脇目も振らず歩いて、私の座っているベンチの前を通り、駅前の広場に出て、そうして思い思いの方向に散っていく。私はぼんやり座っています。誰か一人笑って私に声をかける。怖い、ああ困る、目がドキドキする。考えただけでも背中に冷水をかけられたようにゾッとして息が詰まる。けれども私はやっぱり誰かを待っているのです。一体私は毎日ここに座って誰を待っているのでしょう。どんな人を？いえ、私の待っているものは人間でないかもしれない。私は人間を嫌いです。いえ、怖いのです。人と顔を合わせて、おかわりありませんか、寒くなりました、などと言いたくもない挨拶をいい加減に言っていると、なんだか自分ほどの嘘つきが世界中にいないような苦しい気持ちになって、死にたくなります。そうしてまた相手の人もむやみに私を警戒して、当たらず触らずのお世辞やら、もったいぶった嘘の感想などを述べて、私はそれを聞いて、相手の人のケチな用心深さが悲しく、いよいよ世の中が嫌で嫌でたまらなくなります。世の中の人というものは、お互いこわばった挨拶をして用心して、そうしてお互いに疲れて一生を送るものなのでしょうか。私は人に会うのが嫌なのです。だから私はよほどのことでもない限り、私の方からお友達のところへ遊びに行くことなどはいたしませんでした。うちにいて母と二人きりで黙って縫い物をしていると、一番楽な気持ちでした。けれども、いよいよ大戦争が始まって、周囲がひどく緊張してまいりましてからは、私だけがうちで毎日ぼんやりしているのが大変悪いことのような気がしてきて、なんだか不安でちっとも落ち着かなくなりました。身を粉にして働いて、直接にお役に立ちたいのです。私は私の今までの生活に自信を失ってしまったのです。うちに黙って座っていられない思いで、けれども外に出てみたところで、私には行くところがどこにもありません。買い物をして、その帰りには駅に立ち寄って、ぼんやり駅の冷たいベンチに腰掛けているのです。どなたかひょいと現れたらという期待と、ああ現れたら困る、どうしようという恐怖と、でも現れた時には仕方がない、その人に私の命を差し上げよう、私の運がその時決まってしまうのだというような諦めに似た覚悟と、その他さまざまのけしからぬ空想などが異様に絡み合って、胸がいっぱいになり窒息するほど苦しくなります。生きているのか死んでいるのか分からぬような、白昼の夢を見ているような、なんだか頼りない気持ちになって、目の前の
人の往来のありさまも望遠鏡を逆に覗いたみたいに小さく遠く思われて、世界が真となってしまうのです。ああ、私は一体何を待ってるのでしょう。ひょっとしたら私は大変みだらな女なのかもしれない。大戦争が始まってなんだか不安で、身を粉にして働いてお役に立ちたいというのは嘘で、本当はそんな立派そうな口実を設けて自身の軽はずみな空想を実現しようと、何かしら良い機会を狙っているのかもしれない。ここにこうして座ってぼんやりした顔をしているけれども、胸の中では不埒な計画がチロチロ燃えているような気もする。一体私は誰を待っているのだろう。はっきりした形のものは何もない。ただモヤモヤしている。けれども私は待っている。大戦争が始まってからは毎日毎日、お買い物の帰りには駅に立ち寄り、この冷たいベンチに腰をかけて待っている。誰か人、笑って私に声をかける。ああ怖い、ああ困る、私の待ってるのはあなたでない。それでは一体私は誰を待ってるのだろう。旦那様、違う、恋人、違います、お友達、いやだ、お金、まさか亡霊、おお、いやだ。もっと和やかな、パッと明るい素晴らしいもの、なんだかわからない、例えば春のようなもの、いや違う、青葉、5月、麦畑を流れる清水、やっぱり違う。けれども私は待っているのです。胸を躍らせて待っているのだ。目の前をぞろぞろ人が通っていく。あれでもない、これでもない。私は買い物かごを抱えて細かく震えながら一心に一心に待っているのだ。私を忘れないでくださいませ。毎日毎日駅へお迎えに行っては、虚しく家へ帰ってくる二十歳の娘を笑わずに、どうか覚えておいてくださいませ。その小さい駅の名はわざとお教え申しません。お教えせずとも、あなたはいつか私を見かける。